つ。いいから22分でやった。他のみんなはさ、どうやろう。やっぱりいいな、あいつ。あいつって匠、必ず教授に誘えよ。分かったよ。授業始まる。見つかったんだ、本。あ、葉山先輩。はい、やっと見つかって。昨日はありがとうございました。いや、別に。葉山先輩はすごいですよね。あんな素敵な人たちとお付き合いされて。素敵な人たち？はい、本当に羨ましいです。じゃあまた。はい、さようなら先輩。匠、森田徹は誘ったか？え、あ、うん。で、でもなんか用事があって来れないって。なんだよそれ。森田君がいないと意味がないんだよな。そんなに森田君がいいんだ、ギーは。誘うとき俺の名前出したか？え、出せば一発だ。いいの、自信過剰。When he was 11 years old, Abraham Lincoln's young body began to change. As the months and the years went by, he noticed his wrists getting longer, his legs too, and he was looking over the heads of the other boys. As he took more height, people said he was shooting up into the air like green corn in the summer. So he grew. When he reached 17 years of age, and they measured him, あれから一度も一緒に寝てない。やっぱりギーは森田君のことが。僕にはもう飽きてしまって、それで森田君に。そういえば鈴木は昼休みは科学室にいたみたいだけど。
さすが科学部部長、研究熱心だね。たけしなら体調が悪いから早めに休むってさ。なんだ残念、せっかくうちからめちゃめちゃ美味しいベルギー製のチョコ送ってもらったのに。明日のパーティーに出せばいい。俺も実家からパーティーグッズが明日届くことになってる。ギー、パーティーやるの？ああ。でも森田君は。俺が一度やると言ったらやる。ったく重いな。ギーのやつわざわざアメリカからこんなにたくさん送らせて。何があった、ギーと。ギー、なんか僕のこと飽きちゃったみたいなんだ。は？いきなり何言い出すんだよ。そんなわけねえって。でも最近ギーとどう付き合っていいのか分からなくなる時がある。僕さ、人ってお互いの気持ちを告白し合って付き合い出せばそれで幸せになれるんだって思ってた。その後は相手の気持ちも全部ちゃんと見えて、お互い全てを分かり合って。でも全然そんなことなかった。ギーのことは信じてるけど、やっぱり心の中までは覗けない。何を考えてるか分からない。どこの恋人もそんなもんさ。要は相手を信じてそれを楽しめるかどうかじゃないか。学食から紙コップ取ってくるの忘れた。僕持ってくる。うん、気をつけてな。うん。どうして？トリックはトリート。遅かったな、たくみ。たくみ。ギー、どうして彼が？俺が誘った。で、一発 OK。 よかった、楽しそうで。いいじゃん、おしゃれに。ありがとうございます。さあ、ほらギー、せっかくだからみんなで集合写真撮ろう。いいね、いいね。ああいいじゃん、いいじゃん。みんな撮ろう、撮ろうぜ。ほら、葉山も早く。ほら、早く。よし、プラス1は2。ほらみんなどんどん食べてね。森田君も食べてな。はい、はい。あ、高林、どんどん食べてって言うけど全部用意したのはギーだぞ。ギーちゃんと食べてよ。そんなにがあるんだから。ほんとよく取れてるね。うん、ほらどれどれ。お、森田君もいい感じ。後でプリントしたのあげるからな。ありがとうございます。僕にも見せてよ。たくみ、せっかく森田君も参加してくれたパーティーだ。たくみのバイオリン用意しておいた。お前の弾く音森田君にもぜひ聞かせてあげたいんだな。たくみ、頼むよ。分かったよ。
き。彼が好きなの？そんなに彼がいいの？ごめん。どうした拓海？曲の途中じゃないか。拓海？拓海！待てって拓海！おい待てよ拓海！もういいんだ。議員の気持ちは分かってる。違うんだ拓海。話を聞け。もうこんな気持ちになるのはたくさんだよ。もう僕に飽きたならはっきりそう言えばいいじゃないか。そんなに森田君が良ければはっきりそう言って付き合えばいいだろう。どうせ議員なら誰も拒む人なんていないよ。もう議員なんて勝手にする。聞いてくれるか俺の話。今日のパーティー、たけしのお別れ会なんだ。お別れ会って、なんで、どういうこと？あいつ明日で学校辞めるんだ。え？みんなには月曜日に発表になる。そんな、鈴木くん退学にさせられるようなことなんかしたの？そんなんじゃない。一身上の都合ってやつだ。一身上の都合？だからこの前僕が退学になってもいいとか冗談言ったら。このことはみんなに言うなよ。たけしの退学を知っているのは俺と正蔵だけだ。退学の理由をあれこれ聞かれるのはたけしには辛いだろうから。でもそれなら森田君はどうして？おい君たち、二人でこそこそ何してるんだ？早く戻れよ。今行く。ほら匠、行くぞ。ごめん、急に飛び出しちゃって。葉山が飛び出していったことがきっかけで共通の話題ができたのか。いい感じで話してるよ、あの二人。あのさ、図書館たまにいるよ。はい。いつも何の本読んでる？ミステリー読んでます。あ、そうなんだ。面白いんだミステリーって。何の本読まれてるんですか？科学の本とか。科学部の部長ですもんね。え、知ってるの？そこには知ってます。科学部で何で知ってる？どちらかといえば地味な鈴木くんの笑顔があった。じゃあ今度さ、はい、見に来なよ科学部。まあ、いろんな面白い実験もしてるし、はい、あんなに嬉しそうな鈴木くんは僕は見たことがなかった。楽しいと思う。ごめんギー、僕ギーの気持ち疑っちゃって。それに森田君誘ったの鈴木君のためだったのに。僕は分かってたよ。え？匠が誘ってないのに誘ったって嘘ついたこと。そうだったの？でも嬉しかった。それって嫉妬してるってことだろ？